Gさんがこのキャラを選択するというのは、はい、きついという、まあまあそうなんですよね。まあ、リトンリンクがきついキャラには、まあ、トゥーンとか、うんうん、まあ、ソニックとか出してる印象ありますけど、ピカチュウもそうなんですかね。別キャラを当てることなんですね。なんかそう、あんまよく分かんなかったけど、まあ、ただ T さんの考えがやっぱあるんでしょうね。そうですね、まあ、リンク使いとして、いや、T さんがリンクじゃなくて、はい、トゥーンリンクをかぶせてるキャラ、はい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 、ベヨンテ以外に見たことがないんですよ。まあ、クッパとか。あ、クッパもか、はい、クッパはそうですね。うん、T さんかなりトゥーンリンクも強いので全然あると思いますね。そうね、昔からサブキャラとしてこう使ってるイメージあるんで、まあ、むしろトゥーンがやりやすい、相当やりやすいっていう感じなんですかね、これは。いや、やりやすいとは思えないですけどね、正直。まあ、ちょっとそうなんですけど、正直。まあ、おそらくこのカード自体は五分なんですかね。まあ、さすがにちょっとトゥーンは有利と判断してるとは思うんですけどね。まあ、なんかお互い目立ってきついみたいな場も、まあまあ、正直思い受けられない。まあ、リンクよりはいけるっていう判断でしょうね。そうね、戦況は五分ですね。ちょっとバースト勝負になった時にトゥーンリンク側に分がある、うん、まあ、思えるんですけど、やっぱり1回の爆弾で撃墜できますからね。そうですね、もう空中前めちゃくちゃ飛ぶんでね。そう、トゥーンリンクって名前だけどトゥーンじゃない吹っ飛びしますんで。結構このパーセントでもやっぱスマムラ、もう空中前に駆け足で食らってしまうとバーストするって感じですよね。シル君はトゥーン苦手って言ってた。なるほど、なるほど。苦手なんですかね。まあ、個人的には苦手意識をこうついていくっていうのも、うん、まあ、複数キャラ使いの。そうですね、うん、まあ、正直トゥーンリンク使いかなり少ないので、はいはいはい、むしろトゥーンリンクが得意って人が、まあ、まずいないっていうのはありますね、正直。そのまあ、トゥーンリンク使いとして代表に思い浮かぶのはやっぱりシグマさんだったり、まあ、京都のリーマとか、そうリーマさんだったりとかが、まあ、いるんですけど、はい、関東にいない、いないっすね、トゥーンリンク使いが。まあ、その昔ハヤトさんっていう人がいたんですけどね。さあ、スキーがコメント見て気持ちよくなるとしてる。スキーさんコメント読みに気がちですね。あ、これさすがシルさん、おうまい。まあ、イスト目は上投げ雷で撃墜したんですけど、ね、やっぱり、ね、あれ一応全キャラに確定するんですかね。おそらく全キャラ確定はすると思います。難しいですね、まあ、難易度の違いがあるっていうだけで。さあ、痛すぎる。ワンターンで 51%。 そうですね、アップスマッシュが見られましたね。上強から上スマまでは確定、そこから上強空上は読み合いって感じなんですけど、全て飛ばしましたね。こうなってくるともう全然わかんないですね、トゥーンリンク。まあ、ピカチュウやっぱね、撃墜がね唯一こう弱いところあるんで、このパーセント有利ってのあんまね、あのやってる相手側からしても、まあ、ピカチュウに貯められてもってとこはあるんで。そうですね、もう全然これパーセント有利じゃないですよ、ピカチュウ。そうそうそう、もう崖っぷちで爆弾食う前なんか食らったらバーストする可能性あるんだ。あ、これ難しいですね。お、ちゃんと起爆時間が分かってますね。これ実はリンクが爆弾を出してから爆発するまでの起爆時間、はい、4秒なんですよ、はいはいはい、だからトゥーンリンクはリンクと違って5秒あるんですよ、はい、そう長いですね。そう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 、はい、だから腹筋使うにはリンクで使いづらいんですよ、うん、そうね、そこはちゃんと分かってましたね、あのタイミングで UAB を出すっていうのは。まあ、さすがサブキャラといったところですね。そうですね。さあ、撃墜手段が何になるのか、うん、まあ一回掴んで、あーっとーシルさん、魂の叫びが見ました今。多分もう 10% くらい低くてもバーストしたんじゃないかぐらいの勢いで飛んでいきましたよね。そうですね、もう生きる要素が何一つなかったですね。生きる要素が何一つなかったですね。まだ 70-80% だったんですけどね。まあ、そういうゲームなんでしゃあないですね。トゥーンリンク、名前はトゥーンですけどね、威力がトゥーンではない。嘘つきですよね。まあ、リンク系やっぱね、いろいろと吹っ飛ばし強いですよね。空中前は嘘つかないですよね。上強が引っかかって、序盤狙いたい技はナンバーワンですよね、上強。トゥーンリンクの上強、ね、はめられる。
ピカチュウの植木オレンもこれはトゥーンは入んないかやっぱり入りづらいですね。あフォックスはあの80回ぐらい入るんですけどフォックスはマジで80回ぐらい入りますねあもう 50% 確定みたいな。そうそうトゥーンリンクは2回ぐらいまあ行って2回ぐらいっぽかったですね。やっぱりやっぱトゥーンリンクこのゲーム屈指のコンボ体制の高さ。そうなんですよね。あれ本当にいいですよね。ドンキーコングとかもリフコン確定体 5% とかないしかないですよ。そうなんでドンキ使いはもうタイトゥーンかなりきついっていうの言ってますけど、スーパー愛されボディですよこのゲームの。かなりでかいですね。あれなければキャラランクもっと低いですからね正直。まあ間違いないですね。機動力がやっぱり足りないんで。さあ、あーっとこれは見てはいけないものを見てしまいましたね。先ほどと違って地上だったんですよね。そうですね。83% しかなかったですよ。まるでクッパの空中後ろ。さあうまいうまい。これ使い手かやはり。使い手出ましたね。あれよく見ますよねトゥーリンクスカイの。そうですね。先ほどと違ってかなり大きなリード。なんかトゥーリンク微売りなんですかね。まあやはりこういう風にペースを握ってしまうとね、そういう風に見えてしまいますね。これもバーストパーセントになってますよね。そうですね 73%。 スナムラっていうもうステージもね、まあ、端っこ食う前が終了って感じですよね。おっとブーメランが返ってくるのが良かったな。トゥーニング爆弾がヒットした時と、はい、新距離でブーメランがヒットした時両方空中前攻撃確定するので、はいはいはい、注意することが多いんですよね。危ない危ない。ガードした後もまたさあ今しっかり回避見てましたね。まさか崖外出たっていうあれなんですけど、はい、多分ミスだとは思う。まあまあそうですね。よく使いますよねリンクとは。正直立ち回り全然違うと言っても顔ではない。同じリンクって名前を持ちながら。さあこうなるとピカチュウやっぱ先行されるとちょっとこうため直すの苦しいですよね。威力の高さ。いや、まあ、ピカチュウの、まあ、きつい状況といえばあれが一番。そうですね。逆転力やっぱ足りない感じしますよね。多分あの状況を10回繰り返したら多分本当に8回ぐらいトゥーニングが勝つ。さすがにもう、まあ、同パーセントでもバースト勝負きついと言われてるぐらいのピカチュウなんでね。そうだね。